ちゃ好きなんですよ。ちょっとね変態かもわからんね。はいどうも、いつもね、動画ご視聴いただいて本当にありがとうございます。おっちゃんのねゆるい動画の始まりです。それでおっちゃんはね趣味で集めた車、40年間かけて集めた車、バイク、それをね、磨いたり、掃除したり、たまには直したり、そのような動画とね、あと今日から初めて見ていただいてる方はね、おっちゃんおっちゃんの好きなね、徳島のところに行って、その綺麗な動画をアップしたり、あとはね、たまにラジコンのドリフト、こちらをねアップして、毎日ね投稿も6年ぐらいやってるのかな。こんな感じでね、YouTube 日記みたいな形でね、おっちゃんの毎日の行動をちょっとずつねアップさせていただいております。それでね、ちょっと前に見ていただいた方は分かるかとは思うんですけどね、こちら先に用意しとけよって言われそうなんですけどね、こちらもらってきたニッパーをね、磨きました。それでねたくさん磨く予定だったんですけどね、結局出勤前の1時間ということでね、これ1本だけしてね、もう満足しちゃいました。それでね今日はね、残りの4本を必ず磨きたいなと。けどこれ綺麗になったんですけどね、耐水ペーパーでこのやり方ね、気になる方はちょっと前のね、動画を見てください。めちゃくちゃこれね色はついてたし錆びてたし一番汚かったやつなんですけどね、今ではこれが一番汚いに見えるんですけど、これよりひどかったんですけどね、こんな綺麗になりました。それで今日はね、残りの4本をね絶対に仕上げたいと思うんですよ。これに何日もかけれんのでね。それでね、今日はねもうね道具に頼ります。こちらじゃーん、ハンドリューター。こちらでね、磨いていこうかなと思ってます。それで、激安のね、ペーパーやね。ペーパーでこれねこんだけたくさん入って多分1000円しなかったと思うんですけど、これね色によってね硬さが違うと思うんですけど、どれが一番硬くてどれがって分からないんですけどね、持った感じ、これが一番柔らかいね。柔らかいんでいくのがいいのか、それで一番硬いのはこれが硬いみたいね。どっちでいったらいいんかな。とりあえずこの中間ぐらいでね、研磨していきたいと思います。これがね果たしてどうなるかはおっちゃん全く分かりません。いい方に出るか悪い方に出るか分からないんですけどね、おっちゃんのね、道具をね、綺麗にやっていきたいと思います。ちなみにこちらのサビサビの工具は全てもらい物です。ではおっちゃん今からね、綺麗にやっていきます。はい、ちょっとねこっちのね、入り口の方がね今風が通って涼しいんですよ。それでねここでやることにします。ガレージの中でねあんまりブワーってなるのも嫌やし、でここ涼しいし。ではねおっちゃんやっていきます。
ちょっとね刃先をね硬いに変えます。どっちがいいか全く分からんのですけどね。これでいきます。はい、いい感じになりました。やっぱりあれやね、道具やね、それでね、ここのね柔らかいのと硬いのと両方やったんですけどね、硬いより柔らかい方がなんか良かったかな、今回のサビ取りはね。まあそんな感じで、それであとはね、仕上げで、ちょっとラスペネ拭きます。これ拭いとったらね潤滑にもなるし、これ以上錆びにくいと思うんですよ。めちゃくちゃ綺麗でないね、この中途半端なこの綺麗さがね、こう使ってる感があってめっちゃいいんですけど、ちょっと変態かな。はい、すごくいい。はい、完成しました。これ見てください、すっごいいい感じちゃいます。マッサラの新品のピカッと光ってるのと違って、やっぱりこの油分も入り、今までの汚れ錆もあり、それを落として磨いてるっていう、このこうドヨーンとしたこの光、めっちゃ好きなんですよ。ちょっとね変態かもわからんね、こういうのがねめちゃくちゃ好きなんですよ。それすごくいい感じかなと。それでこの工具ってね、これおっちゃんほんと全てねもらいもんなんですよ。もう使わなくなったとか、例えばもうラジコンをやめる言うてね、ラジコンをおっちゃんの店はね全て買い取りもしてるんですけど、買い取りで持ってきた時にね、工具ももう全ていらない、処分してとかね、まあそれでこれ、もらったり買い取りした工具なんですけどね、来た時にはねだいたいサビサビで、ほぼ、使えれないかなっていうようなレベルで来るんですけどね、ちょっとメンテナンスしちゃったらめちゃくちゃいいね、めちゃくちゃいい。こんな感じでね、おっちゃん今日ねこれ試したんですけど、めちゃくちゃ硬いんより柔らかい方が仕上がりも溶くのも綺麗に良かったかなと思います。そんな感じでね、1日目はねペーパーで磨きました。で2日目はこちらで磨きました、ハンドリューターでね。けどね仕上がり全体的にいったらねやっぱり手磨きの方が綺麗ね。それでこの際の際とかね、こういうところはやっぱりね、最後またね時間がある時に手磨きをしようかなと思ってます。てなわけでね、今日のおっちゃんのガレージライフもねおっちゃん磨いてみました。いかがでしたでしょうか。もしよかったらいいね、高評価、グッドボタンお願いします。こんな感じでね、ゆるい動画明日もアップしますのでね、チャンネル登録してまた明日もお会いできればめちゃくちゃ嬉しいです。というわけで今日はこれにて終了。では皆さん良い一日をお過ごしください。さよなら。おーす。